からしばらくさつまいも、これを扱った和菓子を特集したいと思います。これだもの、これ尋常じゃないんですよ。これ豪快だわ。枚方市と大阪はね、リズムがあるんですよ。1、2、3、4、この数数えるのにもそういう音楽的な面白さを追求するみたいな、あの大阪地区の面白さっていうのがね、このゴリゴリを見た時思い出したんです。笑顔で楽しくなっちゃうの味だったな、これね。ご機嫌よろしゅうございます。楽もできる和菓子 YouTuber 三遊亭流楽です。さあ、今回もお取り寄せ、ということでお送りするわけでございます。しかしながらですね、これからしばらくこのさつまいも、これを扱った和菓子を特集したいと思います。題してお芋シリーズ。今回はね、第1弾なんでございます。そのトップを飾る、お品は何かと申しますと、大阪枚方市でございますね、大黒屋さんのホリホリお芋巻き。どうですか、名前からしてなんかもういかにもでございましょう。で、どういうものかと、またこれもいかにもです。これね、お芋巻きですから、お芋だから、ホリホリの芋をね、芋羊羹かな、こう芋羊羹さんをね、ホリホリで巻いてるんだけど、これすごいんだ、これ こういう感じでね、来るわけですよね、素晴らしいではございませんか、ね、これをカットして、いただくという、まあ、ですけどね、やはりこれがね、あの家族なんかですとね、そういうのもいいですけど、あのちょっとしたパーティーとか集まり、みんなでこうどうぞって時には、これちょっと手間が大変だということで、またそれをですね、初めてカットして、こうもうできているものもあるんでございます。それがですね、こちらでございますね。これこれこれ、どうでございますか。あ、これならね、非常に召し上がりやすいということなんですが、これね、ちょっとこうでしょ、これとこれでしょ、これちょっとこの大きさ、こうこれで見たって、こうか、これで見たってちょっとあれじゃないですかね、大きさ違うなと思って、これはね、サイズが違う、これはね、 S ですよ、これで S だから、ね、でこれはだからもう大きいものをカットしたという感じなんでございましょう。これね、これだけだとまだそれほど説得ないはまだ足らない。現物を見ましょう。インパクトあります。これだもの、これどうです、これ、これお芋がもう本当にまさにお芋巻いてるよ、これ。ここまでやるかですよね、この大きさ、この L はすごいわ。それちょっとどうやって食べるこれ、あのこれやっぱり これでちょっとね、ガブリっていうの、これちょっと切りましょう。これ尋常じゃないですよ、これね。こういうのをね、さすが豪快だわ枚方市、さすが大阪ね。で、名前も豪快で、ホリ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 お芋巻きってね、もうそのままですよ。もうなんかね、もうそういうなんかいきなりってね、大阪らしいんですよ、そういうところ、私好きなんだよ。はい、じゃあこの、じゃあホリホリお芋巻きを頂戴します。やっぱりね、これなんだろう、砂糖と蜂蜜もあるのかな、この香りがね、なんとも言いません。ちょっと見て、きっとそうでしょう。もうまあ多分そうです、多分ってね。もうこれだけでもうなんか、酔うね、もうなんか、あ、すごい、カステラだもんね、カステラだけでも十分に美味しい、もう香り、いただきます。うなるね、これ。このちょっと お芋だけちょっといってみる。なるほど。これだから芋ようかんの感じいかにも。これと今度カステラいきましょう。ズバで変な食べ方で。なるほど。これね、面白い。
面白いって言うと、いや、もちろん美味しいんですよ。美味しさがね、面白い。すごく。どう言ったらいいんだろう、これがですね。これね、違う、この、おい、ものね、羊羹と、このカステラでしょ？これがね、食べて、それぞれ美味しいんですよ。美味しいんだけど、異質なんですよ。で、異質が混じり合って、また新しいうまさを生むんですよ。それまでにちょっとタイムラグがあるの。噛んでて。それがね、後から来るの。これね、いいね。ほんと、不思議な体験。うん。なるほどね。それぞれ2つのもの美味しいんですが、やっぱりこれは別々じゃなくて一緒に食べて、この口の中で広がっていく、このね、後からじっくりやってくるうまみ、これがですね、出色ですね、本当に。いやー、これ、なんか、本当にあるね、いろんな。いやー、なんかね、なんかって言葉がもうない、あんまり。あんまりないけど、このね、このタイムラグが面白いの、すごく。と思って、うん、違うよなって感じなの。違うよな、それぞれって感じなんですよ。で、それが噛んでるうちに、一緒になった時の、この、美味しさ。いやー、これね、面白い。面白いって言い方、まあ、適切かどうかわかんないけど、まあそうで面白いね、これ。面白うまい。そんな言い方ないのか。面白うまい、これは。へー、これね、大芋シリーズ第1弾を語るで始めるのにふさわしいものでございましたね、これ。でね、やっぱね、大阪のね、私ね、結構大阪好きなのはね、なんかね、すごいストレートなとかね、言い方の、ね、独特な面白さがあるんですよ。だから、これね、普通なんかこうね、やるときに、この、ホリホリとかね、つけないですよ、あんまりね。掘りたてとかね、そういうなんか言い方とか、もっと違う言い方、新鮮なとかあるでしょ、そういうね。取れたてでもなんでもで、ホリホリは大阪だなって感じがどうもしちゃうの、私は。言葉のね、ちょっと面白さっていうかね、そういうのがね、ですから、ダメですっていう、東京だとダメですとか言うけど、あかんみたいな感じでしょ。で、どうなってるんですかとか、なんでやねん。こういうね、大阪の独特な柔らかい、このね、響きがあるんですよ。ですからね、私も大阪好きで行ってる時にね、いろんな情報を仕入れたんですが、その時に、お風呂に子供がこう使ったりなんかして、1から10まで数えて、遊具で使ってから寝ようとかあるじゃないですか。それ普通東京だと、1、2、3、4っていう風に数えますでしょ？大阪はね、リズムがあるんですよ。だから、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 みたいな、ね。まあ私、ネイティブじゃないんでね、完全に正しくはないんですけど、そういう雰囲気。この数数えるのにも、そういう音楽的な面白さを追求するみたいな。そのね、この関西人の、この特に大阪地区の面白さっていうのがね、このホリホリを見た時思い出したんです。でもね、やっぱりね、味あってですからね、これ鳴門金時という、もう徳島のね、そこでも契約栽培のこれはというお芋を使っているから、この味が出るわけでございます。というようなことでございまして、今日なんかね、違う、なんか笑顔で、ね、楽しくなっちゃうような味だったな、これね。うん。大阪枚方の大黒屋さんの、この、ほりほり、お芋巻き、お芋シリーズ第1弾としてお届けいたしました。ということで、このお求めになりたい方は概要欄にリンクを貼ってございますのでご利用ください。チャンネル登録のもよろしくお願い申し上げます。それでは本日も、
誠にお大工様でございました。